ザ・バルブスオフィシャル YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。バルブスギターのジャンです。ボーカルギターのカジです。ドラムのアキラです。こういなくなったじゃん、こういうバンドって。そうですね、うん、そうですね。今日もこれ撮る前にさ、ジャンさんとこうねセットが変わったからさ、足元変えましたね。いないよね、こんなさ40オーバーの男がさ、これいいじゃん、ぶっといじゃんとかつってさなかなかできないぜ、これ。これやったなと思ってこっちやったなって、やりました、やりました。ちゃんと専用で長さそれ測って、うん、ケーブルあの計6本ぐらい作りましたね。解散やんないよね、それ。いや、時間あったらやるよ。すごい早いね、フォローが。やるよ。フォローが早い、ね。実際やってたんだ、昔は。まあまあ、ね、確かに、ね。でも、ジャンスにかなわないかな。いやいや、やっぱ貴重面じゃん。でも実際さ、費用対効果って言うと変だけど、うん、その時間かけたらできるのは知ってるじゃないですか。やってたこともあるし、うん、だそこまでかけるかどうかですよね、結果として。かけたいですか、できれば。でもギタリストってなんか綺麗にしたいんだよ、なんか、よくさボード紹介とかでさ、あ、なんかすげえなって、あ、すげえ入ってんなって、あ、ケンタロウさん入ってんだとか、買いかけてんなとかってで、どうよってやりたいんだよ、パンってあげて、基本ちゃんとそうじゃないけど見てくださいよみたいな、パン、どうよみたいな。まあ、それあります、ね、なるほど、そうそう、やりたいですね、それ。そうそう、え、その会社もやっぱやりたいの。でも、ライブでは、まあ、あのアクションだから、うん、使いこなせないから。そんなだったら、含めて2個ぐらいだね、数的に言うってこと、うん、俺が扱えるライブパフォーマンス、自分のキャラとして。なるほど。そうだから、また違う、なんか動かないでちょっとジャジーな感じとか、うん、ネオソウルとかシティポップのことをやりたかったら、いろいろこう やってこうギタリストとしてチャカチャカチャカとかで、綺麗にちゃんと綺麗に綺麗に、そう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 、割とね、いつもあのガシャガシャってカズもそうだけど、そうだね、なんか配置がガシャガシャってなってるじゃないですか。でも俺はなんかね、ちょっとかっこいいなと思って、自分のボードも。あまあ、でそれとちょっと似たような感じで、はい、第4のメンバーの知るじゃん、はい、あの人ってずっと同じつなぎじゃん、はい、そうですね、髪型別に関係ないって、はい、それなんかかっこいいじゃん、なんか、まあそういう、そうラフな、ね、あの人も分かってるんだよ、それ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 、この一歩、なんか男気っていうか、結局その見た目とかスタイルどうこうよりも、うん、その後にアウトプットされるもので判断せいって話でしょ。そう、それは分かりますよ。やっぱそこはロマンですよね、やっぱ。そう、でも多分考えてねえよ、そんなことって言うかもしれないけど、うん、ちゃんとそのプロセスも考えてる、なんか何にも、いつもごめんね、仕事着でごめんね、作業着でごめんねっていう、でボロボロのさブースとか履いてるでしょ、あの人、髪型も関係ないし、いつもの真っ黒のつなぎ、ディッキーズのつなぎで、でも汚くて、それがかっこいいんだよ。分析しますねただずーっとあの人って、はい、ずーっと同じだったから、あ、そういうスタイル、そうそうそう、それがかっこいいじゃん、なんか、うん、だから分かってんなって、知ってんなって。じゃあカジさん模様は当てはめるとボードもああいうのをわざとああいうのしてるっていう、わざとっていうか、逆にキモいと思うじゃん、俺がこれやったら。それは人それぞれじゃないですか、うん、かもしれないけど、うん、俺のキャラっていうか、俺のパフォーマンスとしてこれなんだよね、うん、きっちりかっちりやってる。そうそうそう、なんだったら本当はアンプ直って、ね、そうで、バーンみたいな、関係ねえよっつって、うん、さっきのハンダがどうのこうの知らないから、そうだから、なんか恥ずかしいっていうのはそういうことなの。ジャンさん話してるのをなんか聞かれたくないっていうかさ、なるほど、何も考えてなくて、カジさんのね、そういうキャラというか、そうなんだよ、まあその違和感というかね、良くないギャップを生んでしまうかもってこと、それだときっちりかっちりしてるっていうの、まあでもまあすごい真面目ですからね。真面目ですよ。今日も一発ね、女とやってきたからね。
ね、分かんないですね、じゃあそうなると。そうね。まあ、ちょっと今のところ、ここでは、こうしますとはちょっと言えないので、うん、やっぱり引き続き、ちょっと SNS やったり、ホームページちょっと見てもらえると、助かるなという形なので。そうだね、ただまあ、あのね、それでただ、前回みたいに、もう、ただキャンセルしておしまいではなくて、代わりにね、配信だったりとか、うん、動画をアップしてみたりとか、なんかしたいですね、やっぱ、うん、ちょっとね、そういう動きは、より今まで以上にやっていきたいなっていうね、スタジオもね、使えるようになったし、そうだね、うん、そうですね、やっぱ、あれですね、あと、なんかやっぱ、なんか配信も、その、うん、ね、当時、その、まあ、3月のケツぐらいだっけ、うん、やった、から、まあ、2ヶ月弱経って、まあ、いろんなバンドが始めたじゃない、うん、結局、そのうちの会話の、うんうん。だからこそ、なんかこう、ちょっとうまく差別化をね、はがりたいよね、ガツッとかっこいいものをやっぱしていきたいんで、やっぱその辺にあるものを出したくはないですね、やっぱね、うん、だからそれもちょっと考えながらやっていかないとなって感じですね。あとはまああれですね、それと最近ね、やっぱジャンさんがYouTuber デビューしてるんで、ね、YouTuber って言わないでそんなつもりない。やっぱなんかさ、上手になったよね、喋りが。ああ、もうめちゃんこ上手になった。もう得意分野は喋れるんですよ、元々。もうなんか俺も出る必要ないなって感じ。なんか聞きやすかったし、なんかこう丁寧になんかね、説明してくれたし、うん、次何やんの？いや、どうしましょうね。何やるか考えてないですけど、うん、次はあれか、俺とジャンさんのギターを全部持ってきて、これバーン並べて。あ、やっちゃいます？ギターもなんか違いって意外とさ、あ、まあ、面白いんじゃん。見た目の違いとかさ。そうですね、うん。それ面白いかもしれないな。結構な音数になりますよね。えぐいね。ジャンさん今何本持ってるの？俺でもね、この自粛期間中に不要品をバンバンオークションに流したんで。いや、ギター持ったの？サオも何本か、うん。おもちゃみたいなやつは売った。今何本？大体何本ですか？これも10本ぐらいかな。いや、持ってんね。スタンドが足りないな。ギターマガジンの表紙みたいなんじゃん、2人の。できる。できる。これバーって並べられるよ。やばいね、それ。お値段順に並べまーすとかできる。ちょっとだから5本5本にする。あ、まあまあまあ、集中戦略。厳選、厳選して。テレキャスだって何本持ってるし。テレキャスは3本持ってきた方がいいですよ。テレキャスの違い、あるじゃないですか。あー、ね、高い。高いの安いのね。そう、そう。そう見したくねえなぁ。それ大事っすよ。高いの安いっすね。そうだね。高いの安い。値段で言うの、値段で。ヴィンテージと現行品とってさ。あ、そうね、確かにね。うん、で、年代による、そのね、キャラの違いとかさ。あるじゃん、いろいろ。まあ、確かに。テレキャスはでもね、見た目違うのもあるしね。そうそうそう、そうね、3本ね、違うから。うん。俺は大食いチャレンジはずっとそれ言ってたじゃん、大食いチャレンジ取るみたいな。まあ、そうですね。俺といえば、飯みたいとかある、ね。大食いも自粛？いや、大食いは、その、別に自粛してますね。お店行かなくても自宅でもできんじゃん。山盛りにして。なんか、食べ回す1キロとか。やっぱり、なんつうんすかね、やっぱこう、自粛して家にいるじゃない、うん、で、何も考えずにずっとこう、その本能のままに生きてると、うんうん、減らない。腹減るんですけど、うん、食っちゃいすぎ、食いすぎちゃうんですよ。あ、逆に。まあ、食いもあるしね。だから、なんかもう、体が重いっていうか、すごい倦怠感なの、常に。体動かしてないし、ね、そうだからもうこれあかんなと思って、うん、おかしくなってしまうと思って、うん、ちょっと制限し始めた飯を作ってあげようか。俺が何しますか？ペペロンチーノ。まで食べたら好きっすね。こだわりのキロってやつ。キロペペロンですか？そう、キロペキロペペ。じゃあそれをリモートで作ってください。リモートで作ってください。誰が来るんだよ。結構いい感じなんだ今。料理ほんとしますもんね。ペペいい感じなんだよ。またペペですか？いや、またちょっと変わったの。奥が深いんじゃない？ミシュランのシェフがやるペペの作り方があって。それはちょっとね、やっぱ。日本の方？いや、外人なんだけど、結局、乳化させるじゃん、あれ。させますね。はい、オイル。それを、もう、ミキサーでやっちゃう。ガーって。あ、その発想なかったよね。じゃあ、より、フライパンに突っ込むんですか？そう、突っ込む。で、ガーッと、より乳化させちゃうんだ。そう。で、最初に乳化を作って、もう、あとはもう、あえるだけ。いや、この発想なかったわ、と思って。確かに、その混ざり加減で全然味変わりそうですね。でも、トロトロのペペロンチーノで、まあ、びっくりしたね。まだあったかと思って。ハンドミサイル。まあ、確かに、ね。ひどもりだったんで、俺の中で。まあ、我々もが最初してんねって。頑張って鍋振るっていうことしかなかったですからね。これしかできないからね。ここまでだったんだけど。いやー、突破しましたね。突破しましたね。へぇー。
開きましたね。まあでも本当なんですかね、この自粛の感じ、うん、なんとかしたいですね本当。まあ、うん、そうね。なんかね、やっぱこうバルブスとしてなんか活動をねうまく合わせながらやっていきたいですけどね、うんうん。逆に何してもらったら嬉しいんですかね。うん、あこれを見てるような人たちは。そうね、どういうコンテンツもしくは逆にもうさ裏の動きとかっていうのは何を見たい、そこまで求めてない気がするよ。やっぱ自分がやっぱ可愛いしさ自分がやっぱ可愛いし、うん、あ何見てる人はってこと、まあそりゃそうですよね、やっぱなんか、ね、まずは自分だと思いますよ、うん、だから何にもできないよ俺なんか。あまあ、そう、すごい、ま、大きい話になりましたけど、バルブスとして、うん、ネット上でどういうものを求められてるのかなっていうだけなんですけど、その、はい、なんつうんだろう、すごい、なんか地球規模の話になりましたね、ついに。もっとちっちゃい話ですよ、この3人の話です、この3人。あらがうことなくってことが言いたいの、俺が。あうん、だから、もう無理なもん無理なんだから、まあ、それはもう流れに乗っかるしかないよね。うんうん、そうですね、うん。で、できる時ができて、あったらじゃあやりましょうっていうことしかできなくない？あもうそれは大きな流れの中ではそうだと思いますけど、うん、だからグレーゾーンの時期ってあるじゃん、例えばキンキンだと6月のライブどうするんだっていう、そうですね、これはすごいセンス出ると思うよ、うんうん、俺らからしたら、うん、そうですね、うん、かっこよくやりたいよね、やるんだったらかっこよくやりたいし、やっぱりその楽しんでもらいたいじゃん、ただ単純に、うんそれができない状況だったら、これはちょっとやるべきじゃないのかなって思っちゃう。手放しで楽しめないって意味ないですからね。うん、そうそう。ただまあぶっちゃけこれはあんま言っちゃいけないかもしれないけど、なんかプラスにはできないかもしれないけど、こんな状況なんてなかなかないじゃん、人生において。ないです。だからこういう経験する人の方が少ないんじゃないかっていう。楽しんじゃえなんて言えないけど。うんプラスにできたら最高だよね。ねうん、これがあったからこうだったよねっていうぐらいの何か、はい、そう。だからやっぱこういう時に対してのやっぱ行動だと思うんですよね。うん、そのでもその次に生きるっていうかさ、うん、そのプラスに変えるっていうのは、多分この何もしなくても文句言われない時期じゃない？うん、こういう時期って。うんそうだね、仕方ないの一言で片付けられるからね。でもそれっていうのはやっぱ結局プラスにならないから。うん当たり前のことは当たり前にしてるだけなんで、やっぱそこのやっぱりねこう、まあ、カウンターというかなんかやっぱり考えていっぱい行きたいんだよねやっぱね、うん、でも普通になんかバンドやってとかライブやってっていう連中ではないじゃんバルブスって、うん、そこ映像クリエイターもいるし、うんはい、こういうね、うん、音も作れる連中いるしってなったらなんか俺らならではの展開ってできんじゃないかなっていう、うんそういうのはやっぱ総動員してなくなりたいですね。ミュージックビデオを作ろうかとか、うん、新曲をこういう形で発表しようかとか、うん、なんか俺らはなんかできそうな感じするよね。なんかまあ発信はしていきたいですね、やっぱり。Thank you.
ビーフらしい。あー、ごめんなさい。あー、そうだ、思い出した。まあ、ちょっとねそんな感じなんですけど、はい、まあ、我々あの、ね、スタジオもようやく営業再開してこういう風に集まることができるようになったんで、ちょっとまたみんなで面白いことを考えてやっていこうと思ってます。なのでその辺ちょっと楽しみにしててください。はい、で、まあ、ライブの活動とかは追って SNS もしくはオフィシャルホームページの方で動向と、ね、合わせて、そうですね、なんかまあ新しいこと、うん、面白いことを、まあ、発信していきたいんで、はい、ご期待くださいというところですね。はい、まあ、その辺をちょっとこまめにチェックしていただけると嬉しいです。こういう状況に皆さん負けずに、はいはい、頑張っていきましょう。はい、では、ザ・バルブでした。さよなら。ありがとうございます。